がタイプだ。いいか、わしはな、耳垢が好きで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 耳かっぽちってよく聞け、好きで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 しょうがないんじゃ。だからいっぱい勉強して偉い博士になって、今育児界の一大ブーム、耳はほじらなくていいという嘘を作った。ほじらないとな、耳垢が詰まるに決まってんだろ、バーカ。そして今YouTube では耳垢をほじる動画が大流行している。知ってたか？知らなかっただろう。俺は知っている。まずな、耳垢動画のおすすめを発掘する耳垢動画ビブリオバトル、エントリーナンバー1番、耳垢博士64歳のわしがおすすめするのは、群馬県桐生市にある癒しのリフレ耳耳耳耳像じゃ。おー、今クスッと笑ったやつがいるな。お主なかなか通だな。そう、最近台頭してきたニューカマー、女子高生リフレでありながら耳かきの先にカメラをつけて耳をほじるという攻めた姿勢。しかも動画を1日3本上げておる。どんだけ耳が詰まったやつが押し寄せてるんじゃ。すげえ桐生市、すげえ。その中でも特におすすめの動画は、開業ができた64歳の高橋源一さん、40年間耳をほじったことがありませんの耳垢ほじり動画じゃ。まずものダイナミックな耳毛、ボーボーの中のボーボー、そしてカメラが映す岩、まさに岩という耳垢、ありえねえ。40年間ほじらないとかありえねえ。だが落ち着け、リフレの仕事として、そう、残念なことにその耳垢をほじらねばならぬ。ベビーオイルを塗って柔らかくして約15分、キュポン、耳垢が取れた。あー、この快楽終わってしまった。そしてカメラが耳垢を映すと、その耳の中にはさらにまた耳垢が。ありえねえ。こんなでけえ耳垢取れたのにまだ耳垢があるなんて、ありえねえ。サプライズ。そこからさらにベビーオイルを塗って、さらにキュポン。ああ、この時間よ、永遠なれ、止まれ、お前は美しい。そしてその耳垢をそっと置き、また耳の中を映すと、ある、まだ耳垢がある。これぞまさにワンピース。いや、私はまだ2回変身を残しているフリーザ。高橋さん、よく40年間も貯めてくれた。そうだが、これがおそらくラストバトルだって。人体の構造的に次に見えてくるのはもう鼓膜しかねえ。だがまたこうやってほじってほじってほじって、キャッポーン、響き渡る耳垢の音。そう、これがもう最後の聖戦。そしてまたカメラがそっと耳垢の中を覗くと、鼓膜に張り付いた耳垢が、病気だ。この動画もまさに病気だ。リフレじゃねえ、耳鼻科に行け。これが私の知ってる一番のおすすめ動画です。ちなみに右耳編はまだアップされていません。それとこれは俺のです。サンキュー。